したお前。ほとんど餓死したんだから。うん。それまだ檻に詰めてたと、うん。それも今度殺傷処分だって。めらふざけんなって。あいつら必死で生きてきたんだ。俺と一緒だって。俺の仲間だって。うん。で、今度犬小屋を食べたんですよ。それくらい悲惨な状況。もうかきむしってもう本当にもう飼い主が戻ってこないかっていうのをね願って飼い主を探して坂を登ってきて、もう疲れたはずだよ。それでペタンと座り込んで、これをほっといたらもう人間じゃないだろうと。